Boa noite! Bem-vindos à minha aula virtual de português do Brasil. 皆さん、こんばんは。ブラジル・ポルトガル語のバーチャルレッスンへようこそ。岩村ウィーランです。このレッスンでは、疑問文をですね、勉強していきたいと思います。疑問文はですね、ポルトガル語の場合ですと、英語、皆様がおなじみの英語と比較的似てる点と、あと全く違う点というのがあります。で、このレッスンではですね、基礎を勉強したいと思いますので、まずね、軽く疑問文についてお話をします。ちなみにですけれども、例えばですね、早速なんですけど、皆さんが日本語でね、質問、疑問をするときには必ず一つのルールがありますよね。例えば、あなたは学生です、あなたは学生ですかっていうね、こういった質問はですね、はいかいいえっていう答え、2つの選択肢、イエスかノーかで答えられるような質問の場合なんですけれども、そういう質問に対して非常にポルトガル語の場合はですね、簡単なんですね。日本語の場合、改めて言いますけれども、かをつけることで疑問になるわけですから、そのかをつけることで、疑問になるということが前提になるんですけれども、ポルトガル語の場合ですね、実はイエスかノーかで答えられるような質問を作るときにはですね、語尾を上げるだけで質問になるんですね。何も付け加えることはないです。例えば今の質問ですと、você、あなたは学生です。você é estudante。você é estudante。これを質問に変えようと思ったらですね、最後に、クエスチョンマークをつけるだけですね。você é estudante。で、これで最後のところを上げればですね、会話をするときに、言ってみればこういう感じですかね。そのイントネーションというのか、発音を você é estudante、você é estudante、você é estudante ってこうやって上げることで疑問文が成立するわけです。非常に簡単ですよね。você é estudante。じゃあ、vamos treinar。repita depois de mim。você é estudante。今度は、肯定文ですね。você é estudante。普通に言うときにはですね、フラットな感じで言います。実際日本語でもですね、質問するときには、あなたは学生ですかってね、上がるような感じですよね。ポルトガル語も、あるいは英語も実際質問するとき、あるいは他の言語もそうだと思うんですけれども、上がる傾向なんじゃないかなと思います。そこがですね、ポルトガル語の、イエス、これはイエスかノーかで答えられるような質問をするときに、考える、その構文ですね、こういう形で、疑問文が成立するわけです。ただしですね、これが例えばどのようにとか、あるいはどこでとか、あるいは誰ととかっていう疑問文になりますと、ちょっとまた高度なポルトガル語の文法をマスターしていかなきゃならないんですけれども、このレッスンではね、とにかくですね、語尾を上げれば質問文、疑問文はですね、成立しますよということを頭の中に入れていただければと思います。ボムストレーナー、練習しましょう。例えばですね、você fala japonês。você fala japonês。você fala português にしましょう。あなたはポルトガル語が喋れます。話せます。話します。você fala português。で、今度、ブラジル人が皆さんにですね、あなたはポルトガル語をしゃべりますかって質問をしたいときには、ブラジル人はですね、その最後のところを上げるだけなんですね。Você fala português? Você fala português? そんな気持ち、ちょっとこういうふうにね、上がるような、気持ちで質問をしていただければと思います。Vamos treinar. Repitam depois de mim. Você fala português? 今度はですね、練習のためにフラットな感じ、肯定文ですね、で話してみましょう。Você fala português?
どうぞ。はい、じゃあ今度両方ですね。Você fala português? Você fala português? 違いますよね。その、まあ、上がっていく感じをですね、ぜひマスターしていただければ、疑問文はですね、まあ、改めて言いますけれども、イエスかノーかで答えられるような質問をするときにはですね、上げるだけで成立しますよということを頭の中にインプットしていただければ OK ですね。それじゃあですね、このレッスンは非常に簡単でしたが、また応用編で、疑問文をですね、勉強していきたいと思います。Obrigado por ter assistido mais uma aula com William Iwamura. Espero revê-lo ou revê-la numa próxima vez. Tchau, tchau!